ルヴァンは、まあ、やっぱりあのターンオーバーで出れてるんですけど、やっぱリーグ戦になかなかというか前の試合で初めて出たばっかなんで、まあ、満足のいっていない何ヶ月間かだったかなと思いますけど、軽い気持ちで移籍してきたわけじゃないんで、覚悟を持って移籍してきたんで、まあ、そこはピッチの上で証明していかなきゃいけないかなと思います。まあ、まずは本当監督が求めてるあのものっていうのをあの練習から表現しないと人に強くいくっていうことは本当に求めてることだと思うんで、そこはあのリーグ戦とか見てても今のディフェンスラインの選手はすごくやれてると思うんで、とりあえずそこは表現しなきゃいけないかなと思います。もともと攻撃手段もあったんで点取りたいっていうのはすごくあって、まあ守りながらセットプレーで1本取れれば、もっと注目される選手になってくると思いますし、セットプレーはコーナーとかだけじゃなくてやっぱりフリーキックも受けたいなというふうに思ってます。その誰が出てもあの無駄な試合というかそういうのは絶対ないですし、もし出番のない選手がもし出るとしたらなおさらあのリーグ戦に向けてアピールするチャンスのゲームなので、もちろん勝ちにこだわってやらなきゃいけないですし、ファンサポートのためにも、まあ、中途半端なプレーはできないかなというふうに思います。得点力不足が結構言われがちなので、そこはなんかでも一つ噛み合えば絶対強烈な選手はいるので、ちょっとした形とかができればもっと得点は増えるんじゃないかなっていうふうに思いますし、ディフェンスの選手もセットプレーで得点ってなかなか今のところもあんまりないんで、得点力に関してはみんなで上げていきたいですし、やっぱり練習でやってることがやっぱ試合で多分出ると思うんで、まあ、練習から厳しさと激しさやっぱ持ってやればゲームの方が逆に楽になるんじゃないかなっていう、練習からやるしかないと思います。全員が役割を理解して力を出し切って勝てると思うので、とにかくその準備とあの怠らずにチーム全員でやっていきたいと思うので、ホームでもアウェーでもすごく力のある応援が感じるので、そこを力に変えて柏レイソル一丸となってやっていきたいなと思っているので、まあ、引き続き熱い応援をお願いしたいです。